本日の相談です。親友に彼女ができたことをツイッターで知りました。俺も彼女欲しいです。ああ、モテて。いつもご視聴ありがとうございます。恋愛アドバイザーの佐々木まみです。チャンネル登録、ライト、ツイッター本当にありがとうございます。この動画が少しでもあなたのお役に立てれば嬉しいです。私のチャンネルでは見るだけで恋愛がうまくいくというのをコンセプトに動画を作成しています。お忙しい方やサクッと恋愛の知識を深めたい方に特にお勧めできる内容となってますので、ぜひチャンネル登録をよろしくお願いします。お悩み相談は LINE アットかツイッターの DM にお願いします。ということで今日はこれをやるだけですぐにモテ人生に激変するっていう内容をねお届けしようと思います。目次はこんな感じです。モテる人が絶対にやっていることとモテるようになるにはです。では早速やっていきましょう。まずモテる人が絶対にやっていることからご紹介するんですけど、モテる人っていうのはもともとモテてたわけではないんですね。モテる人っていうのはモテるように行動をしているからモテているわけです。もちろんね、もともとモテる人っていうのも中にはいらっしゃいます。でもそれってすごく少数派なんですね。ほとんどの方っていうのはもともとはモテなくって、だからモテるように行動することで結果としてモテるようになったっていうことなんですよ。だからもともとの性格とかもともとのポテンシャルじゃなくって、どのように行動をしたかでモテるかどうかっていうのは変わってきます。ちなみに人見知りじゃない人っていうのも存在しません。みんな人見知りです。人見知りな人と人見知りじゃない人っていうのは行動したかどうかだけの差です。なぜなら性格っていうのはどんな情報をインプットするのか、そしてどんな動作でアウトプットするのかによって作られていきます。だから性格っていうのは思考と行動でできているっていうことをまず覚えてください。で、次ですね、モテるようになるにはっていうところなんですけど、自分を変えるために使える心理学っていうのがあって、それがアズイフの法則ですね。心理学者のリチャード・ワイズマンはアズイフの法則理論を提唱しました。アズイフっていうのはなんとかのようにっていう意味なんですね。リチャード・ワイズマンはあらゆる実験をもとに、なんとかのように行動すれば本当になんとかになるという説を唱えました。どういうことかというと、あたかもその理想像になったかのように振る舞うと本当にそうなっていくっていうことなんですね。理想の自分になりきって行動することで、感情や思想というのも後からついてくるっていうことです。自分を変えたければ先に行動を変えなさいっていうのはすごく有名な説ですよね。行動が変われば自分は変わります。ちなみに本気で変わろうと思ったら、時間、場所、人を変えると劇的に人生っていうのを変わります。時間っていうのは時間の使い方ですね。で、場所っていうのは、まあ仕事とかね、住んでる場所とかそういうこう場所ですね。今いる自分の場所を変えるってことですね。そして人を変えるっていうのは付き合う人を変えるっていうことです。そうすることで人生というのは変わります。ただ、やっぱりこの3つはですね、なかなか変えようと思っても変えることがね、すぐには難しいんですね。もちろん、今すぐ変えれるなら、それを変えたら劇的に人生というのは変わるけど、なかなかね、パッと変えれるものではないんですね。だからどうすればいいのかっていうと、まずは自分の言葉を変えるというところから始めてください。やっぱりね、行動を変えるってすごく難しいんですよね。すぐに変えれるならもちろん変えたらいいけど、まあ、周りの人との関わり方もあるので、やっぱ変えるのが難しい場合も多いです。だから言葉だけを変えるってことですね。なんで言葉を変えればいいかっていうと、自分の言葉っていうのは自分が一番よく聞いてるからです。だから言葉を変える、つまり行動を変えると、その後内面が変わってきます。それを繰り返すことで自動的に自分が変わってくる、モテるようになるっていうことです。ぜひやってみてください。ではまとめます。モテる人が絶対にやっていることは、モテるように行動をしているというお話をしました。そして性格というのは、考えと動作でできているというお話もしました。モテるようになるには、アズイフの法則ですね。行動を変えれば自分が変わるということですね。ただ行動をすぐに変えるっていうのはすごく難しいので、まずは言葉を変えるっていうことを提案させていただきました。なぜなら自分の言葉っていうのは自分が一番聞いているからです。言葉を変えることによって内面が変わり、結果として人生が変わるというお話でした。この動画が少しでも参考になったなと思っていただけましたら、グッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。この動画の感想もコメント欄に書いていただけるととっても嬉しいです。ということで最後までご視聴いただきありがとうございました。いかがだったでしょうか？なかなかね、自分を変えたいって思う人はすごく多いですけど、なかなかね、変えれないとか変わらないっておっしゃる方も多いですね。
なんかね、まあ、正直なところ私ね、中身は別に変える必要ないと思うんですよね。結局その恋愛っていうのは相手がどう受け取ったかが 100% の世界ですね。そしてコミュニケーションがメインの世界なので、その結局のところ相手への伝え方さえ分かれば、なんかその内面とか変えなくても劇的に関係性っていうのは変わるので、特に内面をね変えなきゃいけないって別に思わなくてもいいんじゃないかなっていうのは思います。ただやっぱりね、そうは言ってもね、まあそのなんていうか、内面を変えたいっておっしゃる方やっぱすごく多いんですよね。それはこうコンプレックスがあるからですね。それを克服したいって思ってらっしゃる方が多いからです。なんかね、あの内面を変えるとか、こうメンタルを整えるってするときに、やっぱ一番やっちゃいけないのはメンタルをメンタルでコントロールしようとすることです。メンタルをメンタルでコントロールしようとすると絶対失敗するんですよ。例えばね、メンタルを鍛えるっていうのは、その掃除がめんどくさいって思ってる自分を、いやいや掃除せなあかんってこう無理やり叱咤激励しているっていう状況なんですよ。でもめんどくさいと思ってるっていう気持ちは変わんないでしょ。めんどくさいって思うのって別に普通のことやから、めんどくさいと思ってることはダメなことじゃないんだけど、いやいやその気持ちがあかんみたいなことを言ってずっと怒り続けてるっていう状況と一緒なんですよ。でもそれじゃ変わんないですよね。人がね、掃除しようってやる気に出る時っていうのは、とりあえずまず机の上をちょっとだけ拭いてみたとか、一部分だけ綺麗にしてみた時にどんどん気持ちよくなってきて、結果として部屋が綺麗になるっていう状況なんですね。これってまず先に行動するってことなんですよね。だからその今日のお話みたいに、メンタルはとりあえず置いといて、まずは行動を変えるってことなんですね。行動を変えれば結果として掃除が楽しくなってくるっていう状況になってくるんですよ。だからまずはね、その気持ちはそのままでいいから行動を変えるっていうのをぜひやっていただけたらと思います。ということで、最後までご視聴いただきありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。